わかった。お前おかしいってどころか異常だ。これ、私がやったの？ああ、すげえよ。おめでとう。君に頼みがあるんだ。何？お願い、もっとこっちへ。何なの？ペンギンに乗って遊ばない？ああ、そうね。何者だ？アッパ、空飛ぶバイソン。なるほど、こいつはカタラ、空飛ぶ妹。ねえ、どうかな？首だけのこと？それとも全身？いや、どっちも最高だけど。おお、熱い熱い。誰かさんが恋してます。うわ、僕、その…とってもロマンチック。私の運命の人もそんな珍しい花くれるといいな。だといいね。おばさんが言ってた麺の耳の大きい結婚相手って彼？パパイヤか。そうよ。食べたいの？知ってるだろ、食べ物には興味ない。あ、そう。じゃあまた。腕が開きすぎ。もっと近づければ体の中心を防御できる。わかった？ああ、わかった。ありがとう。それじゃあもう一度やって。お名前を聞いてもいい？名前もちろん教えてもいい。私はリーダー。そっちはおじの、あ、ムシ。ムシとジュニアね。私はサン。二人ともお腹空いてるんじゃない？よかったら食べていって。せっかくだが先を急いでるので。残念ね、母が鴨肉を焼いてたのに。それで住まいはどちらじゃ？無駄だよ、離れ離れだ。でも君には俺たちがいる。やだ。つまりキスしたらどうかなって。キスって僕たちが？ね、ほんと変な思いつきでしょ。僕たちがキス？バカね、ほんと。私たちがキスなんて、そんなの想像できる？ああ、カタラとキスなんてありえないよ。へえ、そこまで徹底的に嫌がるとは思わなかった。バカなこと言ってごめんね。いや、そういう意味じゃなくて、もしキスか死ぬか選べって言われたら。え？待って、死ぬより絶対キスを選ぶってこと、いい意味だよ。私だったらどっちを選ぶか迷う。僕はなんてバカなんだ。